あのおじさんたちは誰だ？入るときは見かけなかったよね。確かに。おじさんたち、こんにちは。よー、諸君。あの森から面白い匂いがすると思わないか？普通、不吉な匂いって言うんじゃないか？ロングソードおじさんみたいに面白い人かも。おじさんは誰？僕たちは悪？よくぞ本人について聞いてくれた。それこそ大前提を満たすのにふさわしい証明法だな。何を言ってんだこいつ、おかしいぞ。えっへん。本人の名前はランケン。学問の道を極めている偉大なる天才科学者だ。そして本人はというと、はは、見て！おじさん、なんでモップなんか被ってるの？ルシアン、そんなこと言っちゃダメだろ。なんで？だってどう見てもモップでしょ。違うの？だから本人が政府の代わりにドッペルゲンガーの森の秘密を明かそうとしているのだ。素晴らしいだろう？なんだ、まだ喋ってたのか。待ってください。ドッペルゲンガーの森の秘密ってどういうことですか？それはもちろん、この森を漂う面白そうな匂いのことに決まっておろう。ドッペルゲンガーの森の中心には奇妙な力が溜まっている。その力は螺旋の形を描きながら放出されているのだが、力？だからドッペルゲンガーの森に入る人はみんな中心には近づけずにくるくると回ることになる。それだけじゃない。くるくると渦巻きながら森がどんどん拡張しているんだよ。くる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 。ははは。どうだ、完璧な理論だろ。なるほど。だから僕たちは森の端をぐるぐると回ってたんだね。森が拡張しているなら、思ったより深刻な。じゃあ、ドッペルゲンガーの森が急変したのも、中心にあるその力のせいなのか？本人の完璧な理論によるとそうだ。もちろん本人の理論は非常に難解な上に高尚かつ完璧なので、君たちが理解するのは難しいと思うが。本当に変な人だ。とにかくドッペルゲンガーの森の中心に行けば、この不思議な出来事の答えがあるってわけだ。じゃあさ、変な科学者さん。その螺旋の力に巻き込まれずに中心まで行く方法は見つかってないのか？この高尚かつ完璧な科学者を何だと思ってるんだ。科学者とは完璧かつ体系的な理論を立て、全ての現象の原因を探し、答えを見つけることを使命としているのだ。わあ、つまり中心に近づける方法があるってことだね。おじさんすごいな。そうとも、本人はすごいとも。説明すると、中心に行くためには磁場のような形で渦巻いている光の波長に耐えうる物質が必要なんだ。それがまさにランケンタイプドッペルゲンガーセンターパワーマナ屈折機というもの。もちろん長すぎるので略して呼んでいるスーパーマナ屈折機ってな。あえて付け加えると、スーパーマナ屈折機はドッペルゲンガーの森に入る冒険者たちが身につけるビアヌの聖水の中に森の力に対抗する成分が含まれていることを発見した本人が開発したものだ。つまり火の中で鋼鉄を叩いた時に発生するものを第一、薬物の成分が及ぼす影響を第二にした場合、それを。何を言ってるのかわからないけど、とにかくすごい気がする。ボリスはどう？ランケンさん、要するにスーパーマナ屈折機というものを使えばいいってことですよね。しかし、ドッペルゲンガーの森は以前とは違うのに、問題ないのか？やれやれ、まともに理解していないようだな。まあこのような複雑な理論を完璧に理解できるのは本人くらいだろう。ビアヌの聖水がドッペルゲンガーの森で強大な力を発揮するのは間違いない事実だ。本人の理論の核心はそこにある。面白い匂いの漂うあの森でも聖水の効果を増幅させたスーパーマナ屈折機があれば問題ないということだ。どうだ？完璧な仮説だろう？
で、そんなものがあったとして、どうやって増幅させるんだよ。それならこちらに任せてくれればいい。助手の出番だな。へえ、まともな人だと思ったのに、こんな人の助手だったのか？いや、そういうわけではないが、まあいいだろう。私に増幅ができることは事実だからな。もし君たちがスーパーマナ屈折機の材料となるマナ屈折機を持ってくればの話だがな。見くびらないで。こう見えても僕たちは。ところで何を持ってくるんだっけ？マナ屈折機を作るには、サイモペイン原石、ジャイアントスクープの爪、ゴムのかけら、ムスケルの角、ビアヌの聖水が必要だ。材料を持ってバハリというものを訪ねると、マナ屈折機を作ってくれるだろう。それを持ってきてくれ。サイモペイン原石？それが何か知らないのか？それとも入手方法がわからない？何か知らないならこの欄件が簡単に説明を。サイモペイン原石はグリーンズ鉱山のどこかで手に入るはずだ。なんだ、大したことないじゃん。このルシアン様には朝飯前なんだよ。それくらいなら大したことなさそうだろう。ティチエル、いけそうか？ティチエル。では、早速材料を探しに行くとするか。ビアヌの聖水はゼルナを訪ねればいいだろうし、ティチエルにはここで待ってもらおうか。いや、置いていく方が安心できないから一緒に行こう。行くぞ、ティチエル。ティチエル。行こう。サイモペイン原石、ジャイアントスクープの爪、ゴムのかけら、ムスケルの角、ビアヌの聖水を手に入れて、バハリのところへ行くんだ。